サウジアラビアムハンマド・ビン・サルマン皇太子。ただいまから G20 大阪サミットを開会いたします。皆様を大阪に歓迎いたします。本年、日本では天皇陛下がご即位され、令和の新しい時代を迎えました。この記念すべき年に G20 サミットを日本で開催でき、大変嬉しく思います。令和の意味は美しい調和、Beautiful Harmony。お集まりの首脳の協力を得て、大阪サミットでも美しい調和を実現したいと思います。ここ大阪は古くから交易によって栄えた商人の町であり、自由を尊び、イノベーションを生み出す新種の気風に富む、我々も大阪のやってみながら精神を持って、大阪から世界に新しいメッセージを発信していきましょう。今回の G20 大阪サミットでは、対立を際立たせるのではなく、互いの共通点を見出し、ウィンウィンで持続可能な世界を実現するサミットとしたいと思います。そのため、第一に、自由貿易やイノベーションなどを通じ、世界経済の力強い成長を牽引していく。同時に、格差への対処を通じて、成長と分配の好循環を創出し、あらゆる主体が活躍できる社会を実現していく。